境に立たされる日本全国の料理人を応援する大型 YouTube 番組スタート。ミシュランの星を持つ凄腕シェフと新進気鋭の若手シェフが超豪華セットで異次元の戦いを繰り広げる異種格闘料理対決番組。その戦いの舞台となるのが世界の美食家たちがこぞって訪れる秘密の超会員制レストラン、有頂天レストラン。そこにはミシュランガイド掲載各料理賞を獲得した料理界の頂点に位置する凄腕料理人、通称モンスターシェフが所属。では始めましょうか。オバレズラキュイジーヌ。有頂天レストラン。さあ今夜も新進気鋭の凄腕料理人とモンスターシェフとの異種格闘料理対決が始まる。今回はミシュラン3年連続星獲得の中華のモンスターシェフに新進気鋭の和食シェフが挑む。大好評スリル満点5分対決に加え、幻の食材1尾1万円を超えるサクラマスを使ったレア食材対決も。これフォアグラです。フォアグ ラ来ましたね。フォアグラ、綺麗な色のフォアグラですね、超豪華食材も飛び交う。サザエとアワビ、ね、アワビ、いやすごい食材出てきましたよ。土鍋にイクラ、はい、そしておこげをトッピングしていっておりますね。己のプライドをかけた極限バトルの行方をご覧いただこう。異種格闘料理スタジアム有頂天レストランへようこそ。私、当スタジアムの支配人宮迫です。そして副支配人の鈴木です。今夜も若き料理人をお連れいたしました。いやー、はい、副支配人、はい、前回が一発目でしたけども、はい、まあ凄まじい勝負でしたね。そうですね、あんなにこう、うん、ギリギリの皆さんが戦いするとは思わなかったです。それは前回の激闘ももちろんこのチャンネルで視聴できますし、はい、あの見てない方はあの振り返って見ていただければありがたいです。はい、はい、第2回なので。そうですね、緊張取れました。そろそろ緊張取れたつもりだったんですけど、はいはい、楽屋でマネージャーと喋ってたら、はい、マネージャーがこっそりこう鼻にこう手を当てたんです。おうおう、多分緊張しすぎて口が死ぬほど臭くなってると思います。すいません、これから料理の番組するんでね。どんでもございません。すいません。それでは今夜のチャレンジャーの登場です。世界を目指す若き才能、今夜のチャレンジャーが登場する。多くの料理人を束ねる和の達人、五味好夫。日本を代表する料亭吉兆で修行を積み、現在は淡路島と蔵江をはじめ都内10店舗の人気飲食店にて総料理長として全店舗の料理を統括。社員一同の希望を一身に背負うチャレンジャー五味。さあチャレンジャー、はい、チャレンジャーの威厳じゃないですよ、ね、はい、風格はもうモンスターですね。そうなんですよ、はい、いやもうすでにもう10店舗ですか、はい、もうすごい数のすごい素晴らしいお店も、任されている状態ですから、はいはい、負けるわけにはいかないですよね、はい、いかないですね。全従業員の生活背負ってるんで負けられないです。そうですよね、ちょっとなんか一個質問いいですかね。何ですか。あの肩着ですか。やめとけ。当たり前や、はい、俺の前で肩着とか言うよ。ややこしいね。さあそして迎え撃つモンスターシェフの登場です。迎え撃つモンスターシェフがいよいよ対決の舞台へ。中華のモンスターシェフ澤田秀平。本場香港で修行を積み中国料理の真髄を学んだ数少ない日本人シェフ。オープンから1年足らずでミシュランの星を獲得したまさに天才。星獲得後も中華に和食やフレンチの要素を取り入れるなど中国料理界に新風を巻き起こし続ける革命児、正真正銘のモンスターシェフ澤田。さあ
はい、いや今回モンスターシェフとして、はい、ゴミシェフと対決するんですけども、はい、やっぱり中華料理界のね、やっぱりそう初手立ってる人間としてやっぱり、はい、負けれないと思ってます。なるほど、わかりました。あの私澤田シェフはお会いしたことあるんですよ。あ、そうなんですね。はい、はい、最初会った時に何か気になりませんかって言われたことがあって、はい、まあ、しばらく分からなかったんですけど、はい、結局あの僕と顔が似てるということで。似てるんですね。はい、僕がテレビに出ていた頃の僕に似ています。あ、ね、お久しぶりです。ええー、ご無沙汰します。はい、さあそれでは有頂天レストランバトル対決のルールを説明します。はい、有頂天レストランバトルはテーマが違う料理対決の2ラウンド形式。ファーストラウンドのテーマは5ミニッツクッキング。ルールは2つ。料理に費やせる制限時間はたったの5分。そしてもう一つはチャレンジャー指定の食材を使うこと。つまりこれはモンスターシェフが不利なハンデ戦。果たしてチャレンジャーが指定した食材は、そして2人はたった5分でどんな料理を作るのか。5ミニッツクッキング、チャレンジャーゴミが指定した食材はこちらです。ラム肉。ほー、いやー、ラム肉の、ラム肉、なぜラム肉を選んだんでしょうか。最近女性に特に人気なんですね。はい、はい、で和食ではあんまり馴染みがないんです。いや、イメージないですよ、和とラムっていうのは。はい、なのでぜひそれを使って、はい、自分自身やりたいなと。はー、これは驚き。すごいです。まさかのラム肉じゃないですか。そうですね、ラムあまり使わないですね。そうですよね、はい、ラムはこうやっぱり好き嫌いがあったりとかですね、うん、はい、はい、まあ、そういうことがよくあるんで基本的にやっぱり牛肉鶏肉っていうのは多いです。勝負としてはもうこれ五分五分なんで ないでしょうか。条件としてはね、うん、一緒の感じしますけど、これはちょっと楽しみですね。どんな料理になるんでしょうか。はい、有頂天レストランバトルファーストラウンド5ミニッツクッキング、いよいよスタート。ここからは審査員のデヴィ夫人と大人のグルメ雑誌ゲーテの池上裕太編集長も参加。さらに料理の解説をしてくれるのは肉のスペシャリストクロッサム森田、森田隼人先生と人気グルメブロガーフォーリンデブハッシー。そして現場の熱気を伝えてくれるのは宮迫チャンネルのアシスタント堤&錦戸。用意されてる食材がですね、うん、もうとても豪華でございます、はい、野菜も福島県をはじめ全国の産地から聖火ビュールさんが協賛でご用意してくださったそうなので、はい、ありがとうございます。本当にありがとうございます。さあそしてお肉の方もですね、協賛していただいたプライムミートさん、本当にありがとうございます。ありがとうございま す, どうす、ね、それでは5ミニッツクッキングスタートです。さあモンスターシェフはどうするんでしょうね。どの部位を使って。宮迫さん、はい、ゴミさん、まさかのミンチを手に取りましたね。ラムのミンチですね。なるほど、宮迫さんがさっき言われた通り、あのミンチを取るのは5分という時間の中では塊は使えないという判断なんでしょうね。なるほど、なるほど、うん、そうですよね。火の通り具合がちょっと塊肉だとというのもあるんですが、片や、はい、どうですか。はい、澤田シェフは、ロースの方ですよね。はい、ロースです。はい、ロース肉取られて、はい、今玉ねぎの方を、まあ、カットしていっております、うん、はい、おー、ロース肉5分でかなり瞬発力とバランスをまとめる能力が必要ですね。これどうなんですか、宮迫さん。はい、ゴミシェフがラムに何かお出汁ですかね。これ何ですか。あ、自家製の出汁ですね。自家製の出汁、なるほど、なるほど。もう残り4分作って持ってきてらっしゃるんですね、うん、自家製ってそういうことやから。時間ないからもうやめて、はい、自家製ってそういうことや、はい、あれは出汁にくぐらせてとすると、でもラムはアクが強いですから、はい、そうですよね、スープ濁ってしまうんじゃないですかね。もうそういうのも分かる。お味噌を入れてらっしゃったので、はい、その濁り部分はどうなんでしょう。気にならないかもしれない。これは確かに臭みを取り、はい、そうですよね。あの世間一般のイメージではそのラム肉っていうのは臭みがあるっていう、癖が強い、はい、宮迫さん、宮迫さん、はいはいはい、こちら澤田シェフなんですけれども、はい、ラム肉を細切りにして、薄切りにして、薄切りで、薄切りにして、はい、でパクチーも今先ほど刻んでおりました。なるほど、やはりそうか、薄切りにして火の通りを良くしてらっしゃるんですね。なるほど、宮迫さん、あの、はい、
実は今回のシェフお二人のお店両方とも行ったことあるんですけども、めちゃめちゃ行ってますね。行ってるんですね。あのもう S 澤田さんの澤田さんがここに立ってるっていうのは本当奇跡で、残り3分ガチなモンスターですからね。そうですよね。で一方やっぱりあのゴミさんももうあのカジュアルな和食業態でされていて、まあ視聴者の皆さんも気軽に行きたいお店なので、今日はそういった点にも注目かなと思っております。そうなんですね。これは面白い。澤田さんそんなにモンスターなんですね。モンスターですね。もう豪快さと繊細さ両方兼ね備えてる。ただ僕はあのお会いしたことがあるんですけど、第一印象がチャラいなこの人。もう完全にそう思いましたね。もう でも僕に似てるって言われて、なんかこちらからの匂いがすごくいいですね。女性好きそうですもんね。すごいいい匂いしてきてます。宮迫さん、宮迫さん、はいはい、ゴミシェフご飯を取り出しましたね。ご飯、ご飯、はい、炊きたてのご飯です。ご飯とあれ見えてるのはウニかな。はい、そうですね。お米とウニとラム、今の段階だとこれ足し算が成り立ってないですね。どういうことですか。成り立ってないです。お米とウニとラム、はい、こちら澤田シェフもですね、もう熱々に熱したフライパンにこれからラム肉を入れるんじゃないでしょうか。薄切りのラム肉、すごい。残り2分、残り2分。池上さん、これどう見ます、お二人の対決は。昨今のキャンプブームでラム肉使ってキャンプしてる人もすごい多いと思うんで、はい、視聴者の方もこれ楽しみにしてると思います。なるほど。最近のブームにも乗っかることにもなると。なると思います。なるほどね。残り時間がだいぶなくなってきましたけれど、中華鍋一つで仕上げていくのと、あとそれからまだ、ゴミシェフはまだ作り上げてる途中ですね。とろみをつけてる。大丈夫ですかこれ。これ間に合う、間に合うですか。皆さんもう澤田シェフの方はもう肉の方がもう焼き上がりまして、今玉ねぎの調理に入っております。うわー早い。もう分かんない、もう何が出てるの。はい、ゴミシェフ今卵白を泡立てているようですね。泡立ててる卵白は何でしょう。どうする、メレンゲを作るってことですか。あ、ちょっと和食には見えないような工程ですねこれは。もう1分切りましたよ。残り1分、残り1分。これ間に合う、これ間に合いますか。澤田さん今ですね、もう最終的に味付けに入っております。こちら今何加えてるんでしょうか。オイスターソースです。オイスターソース、はい、いやすごい。で一味唐辛子、はい、一味唐辛子と、あと羊と相性のいいクミンですね。あ、クミンシードも入ってみたいです。あとごまです。サミケスですもんね。はい、入りごまも入りました。手際すごいですね。さすが澤田シェフですね。あの中で全てを調理仕上げてるという。なるほど。さあ残り30秒ですが、ゴミシェフ間に合うでしょうか。残り30秒、卵黄と大丈夫。あれ使ったの、誰使ったの。もうできてるんです。もうできてますか、藤井。さあ、澤田シェフはですね、先ほどのパクチーと一緒に炒め上げてですね、もう盛り付けに入っております。15、14、13、12、11、11、時間ない、時間ない、10、時間ない、9、あれはお米と海の、7、6、ゴミシェフは合わせたんじゃないですかね。5、4、3、ギリギリ完成です。1、完成です。すごい、はい、ということで5ミニットクッキング終了です。すごいな、すごい、時間ぴったりでした。 お二方ともちょうどですね、編集いらず、すごいこのまんまいけますね。興奮のるつぼと化した5ミニッツバトル、この後ファーストディナー。まずはチャレンジャーゴミのラム料理。完成したのがラム肉の石狩風アンチャ漬け。ちょっと味噌風味になっております。はい、でご飯の方には抹茶、あと塩水ウニですね、がちょっとアクセントに入ってます。自らラム肉をチョイスしながら、見た目からはラムを一切感じさせないチャレンジャー渾身の一品。さあ、それでは有頂天レストランチャレンジャーのファーストディナー、お召し上がりください。はい、いただきます。いただきます、はい。ちょっとね、意外な感じでしたけども、うん、ミンチですもんね、ラムの、ね、さあ、夫人が今一口いきましたね。あら、お、ちゃんとラム感じますね。これもうラムがいなくなってるのかなって、最初に磯の香りがすごかったので、はい、ウニの香りも感じて、ラムの感じも感じるんですか。おいしい。あ、おいしいです。あ、おいしいですか。なんか、はい、不思議なのは、はい、皆さんね、はい、
5分で作るの無理だと思ってたら、はい、5分で作る方がずっと美味しい。なんか、あのそれは語弊がありますけども、はい、あの5分でこのレベルのこのクオリティ、ラムのその臭みは全然ないし、でもラムの旨味をすっきりこう生かしてる感じがして、うん、ものすごい美味しいです。あの経験したことのない感じですね、うん、あこれ毎朝いただきたい。毎朝いただきたいぐらいですね。うんうん、私あの羊とキスするロケをして以来羊を食べれなくなってしまいました。二覧情報掘り込んだ。何言ってんの。あんたもう利害者さん、あんたもさっきも変なことおっしゃって、あんたも鉄郎みたいなこと言ってるね。そう、はい、鉄郎みたいなこと言うんじゃないよ、あんたも。結構似てるんです鉄郎とは。鉄郎とよく仕事なさってるもんな、はいはい、そう、そんな頭良くなさそうだけど。続いてモンスターシェフ澤田が5分で仕上げたラム料理。作ったのはラム肉のクミン炒め。ラムって結構中国では食べるんですよね。その代表的な料理といいますか、はい、あとそこに玉ねぎの甘みと、まあ、パクチーの香りですね。シンプルでありながら奥が深い素材本来の味を十二分に生かした澤田の真骨頂ともいえる一品。さあそれでは有頂天レストランモンスターシェフのファーストディナーお召し上がりください。いただきます。夫人も今いただきましたね、うん、やっぱもう皆さん自然と食べてる時笑顔になってるんですよね。完璧ですよね。完璧ですか、うん、もうなんかいろんなバランスもそうやけど、この肉の火入れ加減ももう柔らかい、肉は柔らかい、おいしい。これラムが好きじゃない人も食べれるなんか気がします。やっぱクミンとの相性がすごいよくって、はい、でもラムも噛めば噛むほど肉汁がこうピョッと出てくる感じがして、あなるほど、美味しいです。なるほど。さあそれでは澤田さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。いよいよファーストラウンドのジャッジ。味はもちろん見た目や香りなど総合的に判断される。果たしてファーストラウンドでより多くの評価を得たのは。ファーストラウンドジャッジ、有頂天レストランバトルファーストラウンド5ミニッツクッキング、審査員の舌を天空へ導いたのはどちらなのか。ジャッジメントタイム。ジャッジデヴィ夫人。チャレンジャー。ジャッジ宮迫。チャレンジャー。ジャッジ池上裕太。チャレンジャー。お、ファーストラウンドウィナーチャレンジャーゴミヨシオ。お、いやこれはもういきなり波乱ですね。これはこれは本当なハンデが大きく響いた気がします。なるほど。でも本当に難しかったでしょ。あのモンスターの方のも、はい、もうこれぞラムっていう感じで美味しかったですね。なるほど。やはりあの澤田シェフの料理っていうのは、はい、食べたことのあるものの頂点の味なんですよ、はい、ただあのラムとウニが磯が混ざるっていうのを経験したことがなかったので、はい、すごくあの衝撃を受けたという部分でのチャレンジャーということに僕はなりました、はいはい、ね、ただあの勝者が決まるのはこのセカンドラウンドの結果次第ですから、はい、まだここで負けが決まったわけではございません、はい、それではセカンドラウンド行きましょう。とその前に、水をただ買う時代からミネラル成分で取捨選択する時代に変わってきてますよね。はい、全身を構成するための必須ミネラルであるシリカ、ケイ素は、うん、体内では生成できないため意識的に摂取する必要があります、うん、はい、シリカの含有量世界トップクラス、うん、手軽に効率よく摂取可能で1日1本、うん、飲むだけの簡単な美容健康法、最高ですよね。最高です。ああ、飲みやすい、美味しい、セカンドラウンドの対決種目はレア食材対決です。セカンドラウンドは両シェフともに内容を知らないレア食材を使った対決。制限時間30分以内で番組で用意したレア食材を使うのがルール。何品作っても構いません。それではレア食材の登場です。今回はこちらです。何？サクラマス。サクラマス、
サクラマスでございます。おお、サクラマスは渓流の女王ヤマメが海へ下り、海で育つことにより成長した魚。天然物は幻と呼ばれ、1尾1万円以上。専門家の間では鮭マス類の中で一番美味しいと言われるほど。ちょっと繊細な食材なんで、はい、どういう料理しようかなっていうのが正直今まだ迷ってますね。なるほど。使ったことない食材なんで、はい、まあ、どうしようかこうちょっと今考えてるところですね。いやーこれはね難題ですよ ね、 そうですね。まあ先ほどね第1ラウンドで負けてるんでね、はい、ここは絶対負けないところなんで、はい、はい、頑張ります。果たして2人の料理人はレア食材サクラマスをどんな料理に仕上げるのか。有頂天レストランバトルセカンドラウンドレア食材対決スタートです。はい、さあ、うわ、お、2人が近づいてサクラマスを取りに行きましたね。サクラマス上から見てると鮭みたいね。そうですね、見た感じ。あれがもともと川魚だって考えるともうちょっと考えにくいぐらいの、はい、はい、色ですね。可愛らしい色ですよね。海に出る殻っていうのもあるでしょうね、あの赤くなるのは。宮迫さん、はい、ゴミシェフ何かミキサーに入れておりますが、ゴミさんこれ何でしょうか。これフォアグラですね。フォアグラ来ましたね。フォアグラ綺麗な色のフォアグラです ね、 ここに来てフォアグラを。フォアグラと鮭、サクラマスですね。あれあれならないかしら。豆乳ですか、それは。豆乳をフォアグラに。そうで豆乳を投入しています。うわ、あ絶対言わんとこ思ったやつ言うた。スミさんお前あかんで、その素人丸出しのやつやったら。カットお願いします。豆乳を、豆乳は全員が頭よぎってやめようと思うやつやぞお前。はい、宮坂さん、はい、沢田シェフは今サクラマスを淡々と今切り身にしております。結構分厚めの切り身に。そうですね、してますね。でも美味しそう。美味しそうですね。ゴミシェフに限ってはまだサクラマスに触れてすらない状態ですね。本当ですね。そうですね。はい、宮坂さん、沢田シェフがですね、はい、冷蔵庫から何かを取り出しました。これ何でしょうか。そうですね、これは今日はもう魚の料理が来たら使おうと思ってた、はい、魚の白湯スープですね。魚の白湯スープ、あとこちらは中華で代表的なシャンタンスープ。シャンタンスープ、だから汁物を作るような感覚はあまりなさそうな気はしますけれどもね。そうですよ、2種類のスープを用意されてどうなるんでしょう。ゴミシェフが今先ほど作ってたものをなんか入れて蒸し器に入れましたね。蒸し器に、はい、豆乳とフォアグラのやつですね、先ほどの。はい、ミキサーにかけたやつですよね。はあ、はあははあ、あれを蒸し。さあ、そして桜マスに手をつけました、ゴミシェフ。ようやく桜マス行きましたね。はい、宮迫さん、今、はいはい、沢田シェフがですね、冷蔵庫からイクラとウニを取り出しまして。イクラとウニ、はい、フライパンも今熱々にしておりますね。イクラとウニ、イクラとウニでフライパン、はい、これから中華鍋で炒めていくという感じでしょうか。あー、すごい、音が、いい音、もう音から美味しいですね。宮迫さん、ご覧ください。はい、サクラマスを炙るんですかね、こちらは。あ、バーナーで炙っています。わー、薄く切ったサクラマスをバーナーで炙る。色の変わりも綺麗ですね。はい、しかしながら、こう沢田シェフ、シェフ、沢田シェフの今のこの、サクラマスを皮目から炙り出しましたね。はい、で、ボールで蓋しましたね。はい、はい、これどういう意図があるんでしょうか。これは余熱で火を入れていきます。なるほど、ゆっくりですね。そしてもう火は消してあります。さあ、ゴミシェフは炙ったサクラマスを先ほどの豆乳とフォアグラに入れましたね。はあ、一緒に蒸すということでしょうか。茶碗蒸しですかね。どうなんでしょうね。あの段階でのこう最終的な提供温度が気になりますね。そうですね、どの温度で持ってくるのかなと。さあ、ゴミシェフ、今度は土鍋ですね。土鍋を今熱してご飯を入れました。お米ですね。ご飯、はい、ご飯今から炊くんですか。間に合いますね。あ、自家製の今なんか出てきましたね、あのスープ。あのスープは多分あのファーストラウンドでもお使いになったスープなのかしら。何だろう、お出汁ですかこれは。いや、これは魚の出汁ですね。あ、また別のやつだ。特製のお出汁ですね。特製のお出汁です。特製の。ゴミさん、これ30分で炊き上がるんでしょうか。炊き上がらせます。わ、そんなことできるんですか。はい、沢田シェフもですね、新しい料理に手を取りかけているんですけれども、はい、わ、美味しそうですこれは。残り20分、残り20分、20分でゴミシェフは確認に入りましたね。あ、もう出来上がってるのかな。
先ほど薄切りにしたマスを入れた状態のものはもう出来上がってるんでしょうか。さあまた切り身に炙りを入れております。また炙りを、先ほどよりもちょっと分厚めの切り身に炙りを入れてますね。お店もお話よろしいですか。はい、大丈夫です。ちなみに何品ぐらい作ろうと。できたら4品ぐらい作ろうと。4品だ。いけますかこの時間で。30分でちょっといけたらいいなと。お米のところに置きましたね。置きましたね。いや、あのまま火を入れていくんですね。なるほど。おっと、ゴミシェフが土鍋をこちら。それで時短になるってこと。そういうことですか。やばい、入らない。これはやばい。ゴミシェフ大丈夫ですか。ゴミシェフ。ゴミシェフ。あ、よかった。大丈夫です。問題ありません。おお。今現場の醍醐味ですね。醍醐味です。入りました。入った。あれ、入った。これあのスチームに入れることによってあのムラなく焼けて旨味が出てくるんですよ。スチーム、はい、ね、さあ澤田シェフですが、ですね、卵を今溶いております、はい、新しい商品の方ですかね。卵ですか、はい、ちょっと中華の代表料理を作ろうと思ってます。中華の代表料理、ね、代表料理。宮迫さん、はい、ゴミシェフが、桜マスにお味噌とポン酢をこう和えたものをつけて、今味噌とポン酢、はい、ほうほうほう、アスパラを巻いたんですかね。はい、はい、アスパラを巻いてます。アスパラも、それを焼いていくの、はい、これすごいね。すごいですね。はい、宮迫さん、今澤田シェフが油でアスパラを少し残り15分、ね、春の食材なんで、残り15分、春の食材と合わそうと思ってます。やっぱもう、ね、旬のね、旬アスパラ美味しいですから今。アスパラやっぱこう旬のものを全部皆さん使ってます。サック、さあまた新しい食材出てまいりましたよ。アサリ2種類の貝ですね。はい、じゃあ何の貝でしょうか。アサリとハマグリですね。アサリとハマグ リ両方使うんですね。いやー、これは参ったな。だから出汁を取るんですね。はい、宮迫さん、澤田シェフですけれども、はい、中華鍋で卵を炒めていきます。うわー、すごい。あ、なるほど。おお、そっちか。いや、こっちですね。そっちですね。そうですね。中華の一番代表的な料理です。もう、うわー、すごい。もう多分皆さんご想像しているあの料理ですかね。はい、そうです。わー、楽しみです。超王道できましたね。いや、これは勝負ですね。さあ、続いてゴミシェフ、桜マス、今度はシリカ水で茹でるということですかね。そうですね、出汁を引いていきます。出汁を取っていきます。あ、シリカで、あの、まだ硬水で出汁なんですけど、本当であれば軟水でこう丁寧に取るんですけれども、はい、やはりこの硬水でそのご自身が欲しいところをピンポイントで抜いていってるんでしょうね。おお、はい、澤田シェフですね、今のところまだ桜マスは焼いている状態だけでまだ手は加えられていないので、ここからどういう調理になるんでしょうか。ね、いや、このライブ感のある、やっぱこう動きがある映像を多分皆さん見ると思うんですけど、はい、すごい楽しいですよね、見てて。そうですよね。大胆な澤田さんと繊細なゴミさんの料理、どういうのができるのかすごい楽しみです。そうですね。はい、宮迫さん、澤田シェフですけども、新たにまた中華鍋で卵を焼き始めましたね。これは卵を2種類入れて、はい、こっちはあの香ばしさはですね、卵ってふわっとした美味しさと、これ焼いた香りの香ばしさの美味しさがあるんで。なるほど。なるほど。素晴らしい。はい、宮迫さん、先ほどの桜マスをですね、炒めたチャーハンに投入していっております。うわ、はい、来ましたね。これはうまいな。残り10分。乾杯、調整ので。うわ、美味しい。うわ、すごい。贅沢なチャーハン。あ、アスパラガスも投入しましたね。なるほど。すごい。チャーハン完成に近づいていって。嬉しいですか。ね、絶対シンプルでベストよ。シンプルが。ご自身のお店とやっぱり火の加減も違うでしょうし、はい、スペースも違うでしょうから。そうですね。はい、チャーハンは盛り付けかと思いきや土鍋ですかね、これは。土鍋の方にチャーハンを盛り付けております。さあ、宮迫さん、こちらも魅力的な食材が出てまいりました。見てください。サザエとアワビですかね。そうです、サザエとアワビですね。サザエとアワビ、いやー、すごい食材出てきましたよ。すごい。ゴミシェフ、また大きな動きありました。あら、あれ、足した。足してますね。足してますね。
これうまみ成分半端やないでしょ。そうですね、海のものと山のものと貝だしと、はい、あとは、キノコのだし、グアニル酸ですかね。うわーすごい。さあさあ、それは何でしょうか。何ですか今出したのは。自家製のネギ味噌ですね。自家製のネギ味噌。ネギ味噌、ネギ味噌、はい、こちら三つ葉とふきとごぼうですかね。そうですね、ネビツバとふきごぼうですね。なるほど。うわ宮坂見てください、この皮目のパリパリ感が素晴らしいです。うわーすごい。いやーこれすごい。これ今断面コントラスト綺麗ですね。いいですね。いやーすごい。さらにパリパリにするんですかねこれ。あ見てください宮迫さん、焼けてますか。綺麗な焼け目がつきました。うわーすごい。うわアスパラが間に入ってるんですもんね。そうですね、アスパラを挟んでいたやつですね。すごい。ザクッていい音もします。パリパリだ、こっちもパリパリ、どっちもパリパリ。あれはあのゴミシェフのはユーアンになったんじゃないですかね。ユーアン、はい、あれはもうあの醤油とか酒みりんとかを足して柑橘の香りを足したものですね。なるほど、はい宮迫さん、その間にこちらはですね、はい、土鍋に、はい、イクラそしておこげを今トッピングしていっておりますね。うわすごい、すごい、そういうことか。風神すごくないですかこれ、うん、これでもそういうことですよね、はい、絶対そういうことですね。その丸だくみがいろんな形になってきた気がします、はい、いやでもいくら残り5分、残り5分なかなかないですね。さあそしてお待ちかねでございます。お土鍋で炊いてるご飯どうなってるんでしょうか。そうだ、どうなってんのか。この短時間で間に合っているんでしょうか。うわ、うん、OK です、炊けてます。 OK みたいです。さあ宮迫さん、はい、こちらなんですけれども、はい、出来上がったスープ、はい、極上のスープを急須に入れておりますね。これはおこげののったチャーハンにかけるようなものなんでしょうか。あこちら一品完成ということです。わあれ、はい、そうですね、すみません、なんか、はい、こちら最初にあの冷やしていたものですね。今炙ってますね、ブリュレのような見た目になってますね。ブリュレみたいな見た目になってますけど、ね、ブリュレです。あブリュレです、ゴミシェフはやはり今4品目を作ってるということですかね。そうです、残り3分ですよ。4品いけそうですね、ゴミシェフ。いけちゃったかもしれないですね。いけちゃったかもしれません。皆さん、これあの今揚げてる時に気づいたんですけれども、ひょっとしたらあのスープの中にサクラマスのアラごと入ってるかもしれないですね。なるほど、アラが入ってるとどうなんですか。で全ての、捨てるところを使い切ったという感じですね、はい、なるほど、はい、もちろんそうですよ、はい、完成です。なんとゴミシェフ完成でございます。すごい、無事もう作りましたよ。時間を余しての4品。はい、さあ澤田シェフ、あら汁のですね、あら汁のですね、はい、味の最終調整でしょうか今。そうです、時間ギリギリまで美味しさを追求しているんですね。すごいな。さあ澤田シェフもお皿に盛り付けたアスパラガスと、サクラマスの上に先ほどのスープを乗っけて、あこちら今からキャビアとウニが入るんですかね。うん、すごいことなってますよ。残り1分、残り1分。今これ切ってるの何でしょうか。いや、皮むいてます。皮を、あ、トリュフの皮を、で、これから、上から、これすごい、贅沢の極みが来ました。これは、完成です。あ、2品完成ですか。完成です。はい、澤田シェフの完成です。すごい。では食材対決終了。レア食材サクラマスを使った料理が完成。この後セカンドディナー。まずはチャレンジャーゴミから、なんと30分で4品を仕上げた。今回は、日本料理の伝統である一汁三菜をちょっとテーマに勝手に置きました。一汁三菜。まずはサクラマスと新生姜の炊き込みご飯。自家製の牛おだしと桜マスの旨味がよくご飯に染み込んでいます。焼き物は桜マスの切り身で福島県産のアスパラを巻き、味噌とポン酢のタレで焼き上げた一品。そして桜マスのカマと椎茸、アワビ、サザエなどから取った旨味成分爆発のスープに旬の野菜をしゃぶしゃぶしていただきます。さらにデザートにも桜マスを使ったブリュレ。
サクラマスを余すことなく使ったチャレンジャー渾身の4品。果たして有頂天レストランチャレンジャーのセカンドディナー、お召し上がりください。よし、さあ宮迫さん行きました。一口で、お、うん、おいしい。すごいですね、あのサクラマスの淡白な部分がその味噌で、うん、これお味噌の味がついて、ね、お味噌の味がこちらは味がある、うん、すごいしっかりした味付けに変わりますね。しゃぶしゃぶするんですよね。そうですね、野菜の方をお好み入れていただいて、はい、そちらに、はい、全てすぐ火が通りますんで、はい、どれぐらいが一番いいですか。さっとの大体20秒ぐらい入れていただければ。出ます。お、宮迫さん、うわ、おいしい。お、なんか優しい味が体に染み渡ります。なるほど、あの苦味と食感と、はい、でこの出汁の旨味と、はい、最高ですね。最高が出ましたか、はい、宮迫さんがご飯に。ご飯いきます。はい、いきます。いや、すごく出汁が効いてます。丁寧な仕事の味がします。なるほど、出汁が効いてますね。おお、あら、おいしい。あららららら、おいしいわって言ってました。はい、ただこのブリュレ、これがですね、ブリュレ食べたことないですよ、これは。なるほど。なんて言うんだろう、面白いな。面白い。完全にデザートに、スイーツとかに完全に寄ってるわけじゃなく、はい、絶妙なとこにいますね、これ。おお、不思議。ごめんなさい、ありがとうございました。ありがとうございます。続いてはモンスターシェフ澤田のサクラマス料理。作ったのはこちらの2品。まずはサクラマスの入り焼き。皮目をじっくり低温で焼き上げ、濃厚な魚の白湯スープで味付けし、さらにウニとキャビアでコクもアップ。そして中華の定番、サクラマスのチャーハン。食感が違う2種類の卵に塩気が効いたイクラ、最後はあっさりシャンタンスープをかけていただきます。有頂天レストランモンスターシェフのセカンドディナー、お召し上がりください。いただきます。さあ、夫人があちらの小鉢の方に。さあ、夫人、皮がパリパリして美味しいです。あ、美味しいですか。うん、いや、うわ、うまっ。皮目パリッパリですね。パリッパリですか。パリッパリです。あー、スープに使ってるのに皮目がずっとパリパリなんですね、うん、チャーハンいきます。チャーハン、はい。わー、これ美味しそう。あら、美味しそうです。さあ、夫人、うん、夫人はチャーハンの方をいきます。うん、うめ。チャーハン、チャーハンの方やっぱりあの卵が2種類の、はい、あの作り方してるので、はい、それがまたふわふわとなんかあの卵のホロホロ感もあって、はい、お、おいしい、はい、これは何、そちらあのチャーハンに途中で入れていただいて、お茶漬けのように、はい、お好みで。いいですね。あら、はい、おいしそう。全部かけちゃう。あ、もう全部かけて、はい、おいしいですか。うん、あ、おいしいでしょうね、これ。そのもやっぱりおつゆ美味しいわ。美味、ね、はい、しいですね、うん、でおこげの部分があって食感もものすごく楽しいですね、うん、はい、そうですね、はい、素晴らしい。サクラマスのプリプリの食感がすごく伝わってきて美味しいなと。チャーハンむちゃくちゃうまいです。むちゃくちゃうまい、うまい。これはちょっといい評価じゃないですか、はい、期待します。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。この後いよいよファイナルジャッジと、その前に今回ご紹介するのはシーコーヒーです。はい、シーコーヒーは油を吸着する国産の炭や MCT オイルなど、美容やダイエットをサポートしてくれる成分が入ったコーヒーです。なるほど、はい、ダイエットコーヒーでインスタントなんだけど、普通のコーヒーとして美味しく習慣にしやすいですよね。そうです。うん、あとおしゃれで持ち運びにすごくいい。そうですね、はい、普通のインスタントコーヒーに足したりとか、うん、苦いのが苦手な人は、はい、蜂蜜とか豆乳を足して飲んだりとかですね、はい、まあ、あのスイーツに入れたりとか、うん、アレンジしやすくていいですよね。なるほど、Cコーヒーさんをぜひチェックしてみてください。いよいよ運命のファイナルジャッジ。2ラウンドの戦いを通じてもう一度食べたいと思ったシェフを審査員たちが選び投票。果たして勝者は。
ファイナルジャッジ。有頂天レストランバトル、すべてが決するファイナルジャッジ。3人の審査員の集計がすでに終わっております。有頂天レストラン、天空へ舞い上がる味を極めた勝者は、ジャッジメントタイム。ラムひき肉とウニを融合させ新たな和食を作り上げ、桜マスをわずか30分で4品も仕上げ、豪華一汁三菜で勝負したチャレンジャーゴミ。一方、ラムを本場中国の味に仕上げ、桜マスは中華定番のチャーハンや入り焼きで高評価をもらったモンスターシェフ澤田。果たして2ラウンドトータルの勝者は、ウィナー、チャレンジャーゴミをしよう。さあ、ゴミさん、チャレンジャーおめでとうございます。ありがとうございます。さあ、いやもうね、澤田シェフにこういきなり勝利したということですけども、ゴミシェフの方が最初やっぱイノベーティブなものを、はい、食べさせてもらい、はい、そこがあの僕の中で決め手だったかなと思ってます。なるほど。正直その味に関して、はい、あの天空の味を極めたのはお二方とも極めてるんですよ、はい、トータル考えるとゴミシェフの料理の方が僕はあの美味しく楽しかったんですね。楽しかった、うん、すごく そのワクワク感とかいうのを、はい、味わわせていただいたので、はい、そこの差だけなんです、はい、料理のもうレベルとかそういうのはもう拮抗しすぎてて本来審査できないぐらいのものなんです、はい、私、はい、あの桜マスって、はい、あの中華料理にあんまり合わないんじゃないかしら。日本料理ですよね、はい、マス自身がね、はい、さあということでチャレンジャー小見さん、はい、今の気持ちはどうでしょう。正直すごい疲れたんですけど嬉しいです、はい、やりきったんで嬉しかった、はい、さあそれでは澤田さん、こういう結果になりましたけども、はいはい、でもラムすごい美味しかったですよ。美味しかったんです、本当すごく美味しかったんです。ラムらしいからこちらにすればよかったかなと思ってます。あ、なるほど、もうそれぐらい拮抗してたっていうことじゃないですか。そうですね、ラム美味しかったです。ラムらしくて、はい、顔が僕に似てるからなんか今あの僕の記者会見の時みたいな顔になってますすいません、 あんな状況ではないですけど、はい、この番組に協力いただいたスポンサーの MIG ホールディングさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。はじめまして、あの MIG ホールディングスの大村と中村と申します。あの弊社は世界でナンバーワンの食のフードコンテンツカンパニーを目指して、食にまつわる授業を中心に駅中祭事で外食、キッチンカー、フードデリバリー、レシピコンテンツ授業を展開して100年後の人類に貢献するをモットーに、世界20万店舗、そして10兆円企業を目指して日々奮闘しております。すごい壮大なビジョンですね。あと面白い取り組みをされていると聞いたんですけども、具体的にどういったサービスなんでしょうか。はい、例えば3年連続ミシュランガイドに掲載されたラーメン店のデュエイタリアンですとか、はい、あとは5万人の中から選ばれて優勝した大人気カレー店のカリガリなどをフランチャイズ展開しております。あのミシュランで掲載されたラーメン店がフランチャイズでオープンできるんですか。そうですね、ミシュランガイドに掲載されたラーメン店がフランチャイズ展開するのは業界初だと思います、はい、ラーメンの他にも、はい、カレーですとか焼き鳥、たこ焼き、あとスイーツなども続々と予約困難なお店をフランチャイズ展開していく予定です。すごいですね、はい、消費者からしたら夢のような事業ですよね、はい、あの業界初の取り組みに挑戦されてるというのも聞いたんですけども、他にも、まあ、もちろんミシュランという有名な予約困難店のところも展開してるんですが、はい、他にも、まあ、一流シェフの教わるレシピ動画もアプリも今展開しておりまして、一流店のシェフが家庭でもあのできる手軽で美味しい料理を味わえるレシピ動画を提供しています。その点はリリースをしたばかりなんですけども、うん、今ご好評いただいておりまして、購入者様の 99% が再購入いただいております、うん、でコロナ禍で今自宅にいる期間が長くなっているので、うん、まあ、今だからこそ家庭内でお食事を少しでも明るく楽しい時間にしていただきたいと思っています。なので我々は1億レシピ構想というものを掲げておりまして、はい、レシピ動画の新しい時代を
まさにこれから切り開いていきたいなと思ってます。素晴らしいですね。僕も一応あの飲食店経営してますので、もう今大変な時期ですけど、このみんなで力を合わせて業界盛り上げて、もう頑張っていくことを願っております。そうですね。はい。あと概要欄にあのフランチャイズに関するリンクを掲載しておりますので、無料で問い合わせできますので、3年連続でミシュランで掲載されたラーメン店、デュエイタリアンや5万人の中から選ばれて優勝した大人気カレー店カリガリのフランチャイズをやってみたいという方は、ぜひお問い合わせください。あとですね、レシピ動画アプリ食通についても、概要欄にリンクを貼っておきますので、ご確認していただければと思います。よろしくお願いします。お願いします。